サスケ、お前と俺が戦えば二人とも死ぬ。あの時と同じ拳はもう食らわねえよ。それにお前の好き勝手にはさせねえ。お前は火影が何なのかまるで分かってねえ。俺の言う火影はお前のそれと全く違う。言ったな、革命だと。俺の言う火影とは何なのか。